フェデリコ・ジョーハウ・フェデリコ・ヨホフは、ドイツ生まれで、チリで活動した、植物学者、生物学者である。当時プロイセン王国領であったポーゼン州コルマールに、生まれた。ベルリン大学で学んだ後、ボン大学で、動物学、植物学を学び、1880年に博士号を、得た。1882年に、ベルリン王立科学アカデミーの資金でベネズエラと、 コアンティル諸島への科学探検に参加した。1888年に、ボン大学の博物学の准教授となった。1889年に、サンティアゴに移住し、チリの教育大学、インスティチュット・ペディグジコでラウニベルシダでチリの教授となり、1925年まで36年間、その仕事を続けた。太平洋のファン・フェルナンデス諸島の科学調査を何度か、引き、 1896年に、ファンフェルナンデス諸島の植物詩、エストディオス・ソブレラ・フローラデラス・イースレス、デジュアン・フェルナンデスを執筆した。菊花の植物を専門とした。チリのバルディビアで没した。シソ科の植物の俗名、ジョーアに懸命された。ジョーハウは、植物の学名で命名者を示す場合に、フェデリコ・ヨホフを示すのに使われる。ありがとうございます。